サムです。知財系アクション女優のゆりです。はい、今回はですね、ゆりちゃんがこれから知財を学ぶということで、知財検定3級にチャレンジします。今この動画を撮影している時というのは2021年10月下旬頃なんですけども、来年のですね3月13日にその知財検定3級の試験があるので、そこでの合格を目指してこれから勉強するということです。はい、はい、本人はですね全然知財のことをまだ知らないということなので、僕がですねその知財検定3級のことについてですね質問をしてもらって、それに対して答えていきたいと思います。じゃあ質問何でも聞いてください。はい、知財検定3級ってどんな内容なんですか？はい、知財検定3級というのはですね、その知的財産 の, その基本的なことをですね、はい、その知財全般に関して学べるというものですね。はい、はい、例えばその特許、商標、遺書、著作権、あと種苗法、不正競争防止法とか、いろいろあるんですけど、はい、それを包括的に学べるというものですね。うん、はい、でその試験の内容的にはそういう基本的な知識に関して問われるんですけど、はい、選択式の問題です。ああ、そうなんですね。そうだから、そんなに難しくないって感じですね。はい、なるほど、わかりました。はい、じゃあ次の質問なんですけど、はい、知財検定3級の勉強するメリットって何ですか？勉強するメリット、はい、そうですね、やはりその知財検定3級っていうのは、これから知財を勉強する人にすごくいい内容だと思ってます。というのもその知財全般を浅く広く学べるんで、知財 の, その全体像を把握できるんですよね。はい、でそんなに難しくないということなんで、初学者にとってすごいいいかなと。うん、でしかもその興味本位で学ぶ人にもすごくいいし、あと仕事で役立てたいという人にとってもすごくいいんで、誰にでもこうメリットがあるみたいな感じですね。わかりました。はい、じゃあ次の質問なんですけど、はい、その知財検定3級を持ってると、どんなメリットがあるんですか？あ、なるほど。検定の資格を持ってると、どういうメリットがあるかというとですね、やっぱりその資格を取ったということで、知財管理技能士というですね、知財管理技能士、正確には知的財産管理技能士ということを名乗れるんですよね。はい、はい、一応資格持ってますと。はい、うん、なので、あ、この人はある程度その知財に関して分かってるんだなという証明になるっていう感じですかね。あ、証明、うん、その知財ってやっぱりその専門性高い分野なんで、その資格があるっていうだけでも、あ、結構この人分かってるんだなって思ってもらえるんですよ。だそれがないのとあるのとじゃ全然印象が変わってくると思います。じゃあそれでこう仕事にもつなげることができる。そうですね、なんかそれがあるから就職できるかって言ったら、そんな甘くはないんですが、やっぱりなんだろう、こう会社内とかで例えば持ってると、あ、じゃああなたは知財のこと分かるんですねみたいな感じで頼られるみたいな。あ、うん、いいですね。はい、そうですね。はい、あと就職の時も、それがあれば採用されるわけじゃないんですけど、ちょっとはプラスになるかなと。この人ちゃんと知財のことを学んでるんだなみたいな。はい、うん、そんな感じですね。はい、はい、じゃあ次の質問いいですか？はい、どうぞ。知財検定を取りたいと思った時にどんなことからまず始めたらいいか。ああ、どんなことから始めたらいいか、うん、そうですね、これはあれじゃないですか、テキストを読んで、ああなるほど、で学んだ部分に関してその問題集を解くみたいな、ってことは独学でもできる？あ、独学でも全然いける試験です。はい、なるほど。じゃあテキストを買う。次の質問なんですけど、はい、難易度どんなものなんですかね？難易度はですね、そうですね、さほど難しくないって感じなんですが、だいたい定量的に表すと、1日1時間の勉強を、3、4ヶ月やれば、だいたい受かるんじゃないかなと思います。1日1時間はいでいいんですね。はい、多分ちょっとそれは人によってもちろん個人差ありますけど、はい、それぐらいじゃないかなと思ってます。なるほど、いけそうですか？頑張ります。1日1時間1日1時間、そう、
まあ、今からだいたい4ヶ月以上あるんで、うん、そうですね、うん、まあ、1日1時間、まあ、たまにちょっと休むみたいな感じでいけるんじゃないかと思ってます。はい、はい、じゃあおすすめの教材とかってあるんですか？おすすめの教材、まあ、基本的には普通に市販の教材だったらまあ何でもいいと思うんですが、自分の宣伝みたいになるのは恐縮なんですが、はい、あの僕ですね、去年あのオンスクというサービスでその知財検定3級の講師を務めて、うん、でその時に、まあ、あの動画でいろいろ説明してるんで、それを聞いたから試験が受かりやすくなるというよりかは、その知財の内容のなんかより、まあ、具体的なことを分かるというか、はい、こうイメージしやすい、うん、なのでその試験に受かるためだけでなくて、その知財をこう実態として理解するというか、実務にも生かせるみたいな、うん、うん、そういう感じ の講義をしてます。あ、そうなんですね、はい、あ、じゃあそちらもぜひ、はい、概要欄に貼っておきます。はい、ちょっと僕にあの利益入らないんですけどそれでも見てほしいです。はい、はい、お願いします。はい、草野さんって知財検定3級は取られてるんですか？あ、はい、もちろん取ってます。おお、まあ、随分前なんですけど、僕が取ったのはもう7年以上前なんですけど、はい、あ、その前なんですね。そう、社会人成り立ての時に、まあ、取って、なるほど、やっぱり3ヶ月ぐらいですかね、まあ、勉強して、うん、まあ、余裕で取れるだろうと思ったら、まあ、意外とそんなに余裕ではなかったんですけど。あ、そうなんですか。余裕ではなかったんですね。余裕ではなかった。なんか70点が合格点なんですけど、はい、あの実技と学科両方があって、はい、まあ、それぞれ、確か70点後半と80点前半ぐらいだったんで、うん、まあ、余裕ではなかったかなと。実技と学科、あ、そう、実技と学科っていうのがあって。実技って何ですか？なんか実技っていうのはなんかその事例みたいなのが書かれてて、はいはい、でそこになんかあの空欄とかがあって、そこに穴埋めするとか、あとか、なんかこの場合適切なのはどういうものかみたいなとか選んだりとか、はい、なんかよりその実践型の問題、はい、そう、で学科っていうのは本当基本的な知識を問うような問題で、まあ、それぞれあるみたいな。そうなんですね、うん、だどっちかでも70点切ると不合格なんで、うん、まあ、両方頑張ってくださいということですね。うん、あ、そうなんですね。あ、70点か、はい、なので、あ、そう、うん、テキストが、あの、うん、僕が持ってたやつあるんで、ちょっと渡します。あ、ありがとうございます、はい、嬉しいですじゃあこちらです。はい、どうぞ。はい、では3冊あります。じゃん。そう、テキストと、あと問題集、学科と、うん、まあ、実技か、はい、実技、うん、おお、これをやれば、じゃあ そうですね、取れると、おそらくいうことです、ね。まあ、テキストを読んで問題集を解いてみたいな、まあ、繰り返すのね、多分いけると思うんで、うーん、で必要に応じて僕の動画も見てもらえれば。はい、はい、ありがとうございます、はい、じゃあこれで勉強していきたいと思います。はい、頑張ってください、はい、頑張ります。ということでですね、知財系アクション女優のゆりちゃんがこれから知財検定3級の勉強をして試験を受けるということなので、まあ、本人もね頑張ると言ってますので、ぜひ応援してあげてください。はい、でします。はい、あの、ご視聴いただいている皆さんも、これから知財を学ぼうという方はですね、まあ、どんな方であっても、その知財検定3級っていうのは、まあ、受ける価値があるので、まあ、ぜひともトライしてみてください。で、ゆりちゃんのですね、まあ、今後のその勉強の過程ですとか、あとはその試験の結果もですね、随時動画でこう、はい、報告できればと思いますので、はい、その時はぜひご覧ください。はい、お願いします。はい、で、ちなみにですね、ゆりちゃん SNS いろいろやってますので、TikTok とか Twitter、インスタ、はい、そういうのやってますので、概要欄にリンク貼っておきます。はい、はい、ぜひともフォローして、見ていただければと思います。お願いします。はい、ということで、今回も動画をご覧いただきまして、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それではまた。ドローンとアクションと知的財産のコラボレーション。今回の舞台は関東飯店。衣装権流の達人と著作権流の達人がミスター X に挑む。知的財産権。